老子様を見つけないと。山頂に向かってみましょう。任せて。山は私の庭みたいなのよ。よく見てね。この辺り
っと何かあるはずよ。
その品でさらに活躍できるかもね。王子様から怒られて竹林に隠れたりして、そんな時はいつも迎えに。ごめん、何でもないの。
荒らされているわ。老子様は無事かしら。敵陣陥落、やったわね。どんどん行きましょう。気の乱れが大きくなってる。この感じ、構想の時と似ているわ。くれぐれも気をつけて。老子の修行道具ね。子供の頃はよくこんな風に散らかしていたわ。
てるはず。助かったぞ。身の内より気の湧く源、これすなわち鍛錬。使いようによって気は千にも世にも転じよう。天中の山に隠れ住むわしが戦機を操り術となす同志、悠久の時をまたに世の行く末を見守ってきた。しかれど打ち続く戦乱は世を悪しき気で包み、昨今は凶悪なる妖魔さえはびこるし、ここに王太も何かの縁。一つ共に妖気の元凶を突き止めてみるか。乱世に光をもたらす気の持ち主よ、白卓もお主を気に入ったようじゃ。まさかこの山まで妖まで溢れてしまうとは。漂う妖気が耐えておらぬ証拠じゃのう。老師様、無茶はなされないでください。お主に言われるとは。年は取りたくないもんじゃ。何か分かったようじゃの。急いで戻るか。なるほど、黄金どもに妖気があふれておったのはやはりそのせいか。心当たりがある。確かこの辺りにあった。これじゃ。気からなる丹薬は莫大な気を得てこそ真の丹薬へと昇華する。莫大となれば戦や災いによる多くの死がなくば得るは死な。加えて妖気を集める器となるは人の身に宿る丹田。耐えうる丹田を持つは古の竜の一族に連なる者のみだという。この真の丹薬とやらが騒動に絡んでおると見て間違いなかろう。同志様、竜に乗った同志に心当たりは。邪方に手を出す同志なぞ5万とおる。じゃが妖気をたどれば正体を突き止められるやもしれ。じゃあ次は都じゃな。洛陽の猿高官に穏やかでない噂が尽きぬ。行きましょう。くれぐれも気をつけてな。
交渉を頼む。向こう水なところはあいつとそっくりじゃ。ん？ここに来たということは、わしに何か用があるのじゃろう。聴覚を指導者に旧国に立ち上がった者たちの集団は、頭や体に巻いた布の色から黄金と呼ばれた。間質王だ。また来るのじゃぞ。